しょ、 OK。 おうちゅうさん、バラありがとうございます。トシさん、小判ありがとうございます。こんにちは。前髪切った？いや、前髪切ってないですよ。前髪切ってないですよ。初めて見た服。うん、そうですね、ショーレムでは一回も着たことないかも。いやいや、こんにちは、こんにちは。消防さん、かしわもちありがとうございます。鈴木さん、かちわもち、ありかちおもち、かしわもちありがとうございます。消防さん、ハートありがとうございます。遠隔サンダルもありがとうございます。うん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 スカートかわいい。スカートありがとうございます。今日ピンクですこんにちは、ミレイちゃん、名前呼んでください。奈良のおじさんさん、こんにちは可愛い子は服も似るんだねいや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 、今日は普通な髪型。そう、今日はちょっとストレートでお母さん元気ですか？あ、もう元気ですって言ってます。はいよしくんさん、クローバーありがとうございます。こんにちは、こんにちは。今日は可愛いな、今日は可愛いと。あ、はい、ありがとうございますQD4 さんと、花束ありがとう、あ、花束でバラありがとうございます。フワリンが、枕に使われた後、あー、しまった戻すの忘れてた。トシさん、小判ありがとうございます。スカートは見えませんが、今日のスカートですね。こんな感じです。はい、ということで、はい、うん、はいはい、ということで、はい第3ご時間と完了ありがとうございます。暑いから青汁補給忘れない。いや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 、青汁はで補給の、あ、いやいや、水分補給ですね。はいカーショーさん、ハートありがとうございます。エスカマメゾウさん、バラありがとうございます。トシさん、コバンありがとうございます。こんにちは。髪の毛伸ばす？髪の毛、あ、ここ、これ、あー、このまま伸ばしていくのかなこのままでいや、行きたいと思います。お兄ちゃんは元気ですか？元気ですよ、お兄ちゃんもね。今日は暑いですね。そうですね、今日は暑いですね。暑い暑い、もう私、暑がりか寒がりかって言ったら、暑がりかもしれないね。トスさん、誰もありがとうございます。こんにちは、ミレイちゃん、バランつけないの？つけないですよ、あのお寿司に入ってるやつ、あの緑はつけないですよ、私はつけません。鈴木さん、ハートありがとうございます。恋のぼり違います、違いますよ、違います、ブッブー鈴木さん、ハートありがとうございます。やすくんさん、かわいい、ありがとうございます。今日はスピード対決しないの？今日はスピード対決はしませんよ。トシさん、誰もありがとうございます。タイタンホクさん、アイスクリームありがとうございます。鈴木さん、ハート100個受け取ってありがとうございます。 Y 木村さん、50カウント完了ありがとうございます。トシさん、誰もありがとうございます。50、うたちゃんさん、50カウントからありがとうございます。今日は歌えますか？まだ考え中かな。5月からメール取ってるよ、ありがとうございます。ロドリゲスさん、ありがとうございますトシさん、だるま100個投げてよ、ありがとうございます。こんにちは、間に合いました、ありがとうございます。こんにちは、50カウント完了、和池さん、ありがとうございます。今日は何するの？今日はですね、鯉のぼりを、折り紙で鯉のぼりを作りたいと思います。で、ちょっと上行きますね。イモンスさん、かわいい、ありがとうございます。イデさん、バラ、あ、た、花束ありがとうございます。タクちゃんさん、ハートありがとうございます。ワイキムラさん、バイありがとうございます。あと、ダルマありがとうございます。ヤスさん、ハートありがとうございます。ユータさん、タコありがとうございます。タカティン53、かわいい、ありがとうございます。ということで、ちょっとごめんなさい、今のコメント全部読み切れなかったんですが、ナオモヤさん、ダルマありがとうございます。今日はですね、紫と、こちらの紫の可愛い折り紙と、ちぎみさん、ありがとうございます。と、ピンクのこちらの可愛い折り紙と、そう、ミレイ工房です、今日は。と、
和紙、そう、あ、和紙、あ、分かりましたか、そう、和紙なんですよ、これ。ちぐみさん、ハート役ありがとうございます。そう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 、姉ちゃん2番目に可愛いよ、だって。あ、ありがとうございます、2番目でも嬉しいです、ありがとうございます。そう、この3つでね、作っていきたいと思います。さーて、皆さん問題です。ここで、明日は何の日でしょうか。ミレイちゃん、折り紙の次に可愛いよ、だって。まあこれには勝てませんね、私もさすがに。リラマックさん、50カウント完了ありがとうございます。あ、ミレイの日だって。あ、うん、ココイチの日、うん、お母さんの日、うん、子供の日、そう、子供の日ですよね、明日は、ね、火曜日。いや、そうそう、そういう問題じゃない、そういう問題じゃないですよ、子供の日です、明日は5月5日ということで。なので、あ、明日が5月5日の子供の日なので、今日は鯉のぼりを作りたいと思います。イエイ。では早速作っていきたいと思います。はい、いきますよ。じゃあまずね、今日はサイレンブカラーの紫とピンクと水色で作りたいと思います。じゃあまず紫のやっていきましょう。皆さんもぜひ、あの、折り紙あったらやってみてくださいね。まずまずまずと、四角、まずこう、こう折って半分に折って、こう折って、折り紙はないかな、あ、ない方はもう全然大丈夫ですよ、見ててくださいね。じゃあこれをで、もう半分に折ります。よいしょ。して折り目を、これで折り目をつけました。キラン、こんな感じ。そしたら、左の足と折り筋に合わせるように点線で、折り筋をつけます。なるほど、こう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 やってパッカーンって半分に、ここ、こんな感じです。これをここで折って折り目をつけます。よいしょ。できた。こんな感じでね、千円札やります。千円札やっちゃダメですよ、それはダメダメ、それは絶対ダメ。次、あ、もうまたこの四角を、ここの四角をもう半分に折るらしいです。うわー、細かいよ。あ、今日初めてなんですよ、これ作るの。だから今ちょっと説明書見ながらやってます。難しいな、今日が作るの初めてなんでね。こんな感じになりますね。よいしょ。そしたら次は、あ、このままでした。これこのままでした。これこのままでした。このままにしといて、これこのままにしといて、後ろ向き、後ろをね、はい、裏返していきます。こっちか、こっちか、こっちか。ん？ちょっとお待ちくださいね。こうして。裏返す。あ、柄のところ見えなくなっちゃった。え、これってどうすればいいんでしょうか。アナンちゃん来てよ、アナンちゃんこんにちは。今ちょっとね、鯉のぼりを作ってるからね。あー、なるほどなるほどね、なるほどなるほど、こうするらしいですね。いいや、はい、ということで裏返します。と、してこうしますね。そしたら、アナちゃん服がおそろい、やっぱりね、水色持ってるよね、確か見たけど。こうして半分に折ります。で、この点線に沿って、線に沿ってこうやって折って折ります。してもう半分に折りますね。こんな感じになります。これで、そう、そうそう、水色、そうだよね、だよね、やっぱり水色だよね、お洋服ね。ではね、ではね、見てましたよ。見てるよ、アナンちゃん。で、これできました。したら
なんてやればいいかな、これここをですね三角に折るんですけど、ちょっとやってみますね一回。こうねこうか、あこうだ、こんな感じでここをこうやって折ります。ギランと、わかりますかね。そうバランもそれ違いますよ、うん、アナちゃんバランで参加こんな感じでこんにちは、そうキラーン、イエーイキラーン。でもでこっちも反対側もね、ちょっと反対側じゃないや、こうしたら次こうします。こうしたら次はここにこっちを折ります。こっちに折り曲げます。キラン、こうしてこっちに折り曲げる。キラン、よいしょ。そして反対も同じように、さっきと同じようにこうして、折り曲げてっと、こんな感じになります。こんな感じですよ。尻尾の部分、それはちょっとね、そうですよ、よくお気づきに。うー、これ最後に言いたかったチーン、はい、とこんな感じになって、したらですね、昔作るとかも、本当ですか？そうなんだ、いいですねやっぱり。したらですね、ここを折ります。ここを折ります。だだだ、ボキって言って今だこんな感じですね。おー、こうポコッと折ります。水かけたら固まるので、イエイさん折り紙だからびしょびしょになるだけですよ。もうなるほど、おーありがとうございます。音がリアル、いやいやでも作ってる頃ですよ、それは。それは作ってますからね、ちゃんとイカさもしないですからね。点線で折り、のりじゃ、あーなるほど、もうのりがいるの、これ、のりがいるのね。あれ、え、あれでもなんでなんないんだろう、三角にならない、ふう、え、なんでだろう、え、なんでハプニング、問題、どういうこと、こうなるでしょ、なってるでしょ、そしたらどう、これぐらいってことかな、うん、まあいいや、どうだろうか、まあいいや、はい、と、まあ、ということでこんな感じでして、横に折る、まあ、まあいいや、これどうしても四角になっちゃうけど、いっか、ということでできました。てれーん、あ、こっちだった、てれーん、こいのぼり、あ、のりつけなきゃいけないのか、これは。マイク、え、でも、のりあるかな、のり。じゃあ、目描きますね。じゃあ、今度、かわいく描きますね。じゃあ、お手本と同じように描きます。いきますかね。できましたよ。
てれんてれんてれん、イエー、明日はそう、明日子供の日ですよね。え、皆さんじゃ気づいたかな、気づいたかな、クジラクジラじゃないですよ。ちょっと皆さん気づいたことあるかな、一つ。あ、ミレイキラン、あ、分かったんだ、そう、ここミレイキランってつけといた私のね作ったということで、眉はいや、ちょそんなところそんなところまで書きませんよあ、この人めちゃくちゃうまい、わお。あ、ちょっと海苔で、海苔が来たので海苔で食べますね。キャップがね、なんこれなんだろう、ちょっと偽だけど宝石偽宝石ですね。いや、あら、ということで、あ、あれ、あ、よいしょと、よいしょと、こっちでもつけとこう、よいしょと、ごめんなさい、お母さんが笑ってしまいました。あれ、ちょっと待って、のりがつかない、よし、できました、できました、イエーイ、かわいい、かわいいかわいいよじゃあもう一個で作っていきたいと思います。今度は紫ピンクのピンク、半分に折って、もう作り方はね多分覚えた、一回やったら覚えてしまうぞでもハートのやり方忘れちゃったんですよね、もうなんか半分に折って取って、もう半分に折って、こっちに折って、でハートの特選券イエスイエスあ、危なかった、よいしょ、ボキボキボキもうお母さんが爆笑してもうダメらしいです、皆さんもう笑かせないでって言ってます、大変です、お母さんがもうダメだ、うわーって感じですよ。よしよし、よく突破、ありがとうございます、ありがとうございます、よいしょ、あとちょっと、あとちょっと、だんだん慣れてきましたね、バランがバランバランもうお母さんダメです、僕でお母さんもダメですね、あははは、うん、さっきより綺麗にできたかも、いい感じですね。じゃあ最後に折って2個目の完成です。
2匹目か一応。ではまた目描きますね。じゃあ今度はちょっと変わった目にしよう。ちょっと変な目描いちゃっていいかな。ここでいいや。でもう一回書いとこう。ちょっと変な目描きました。めちゃくちゃ変な目描きました。さっきの子の方がマシですね。どうですか、どうですか。もう吹き出した。ミレちゃんの顔が映らない角度、角度もう少しとなんとかなりませんか。ごめんなさいね、あの折り紙の時あのね、ごめんなさいね。あ、ちょにやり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 。ちょごめんなさいね、角度ね、どうしようかな。ねえ、あざとそうな目にぎ。あ、ということで、あ、盛り付けてなかった。できました。2匹目完成。では次3匹目。無口、あ、ごめんなさい、ごめんなさい、無言で。ごめんなさいね。ではこの後ですね、あの私のね、あの幼い時の写真をねお見せしようと思うんですよ。ちょっと恥ずかしいけれど。変な、にゃんこスターのね写真はないですから、もちろん大丈夫です、安心してくださいね。それはないですからね、別に。いや、小さい頃からにゃんこスターやってたわけじゃないですから。私も集中したところですよ。あ、ごめんなさい、はいはいはい、すいません、はい、すいません、はいはいはい。はい、すいませんでした。あら、いいね、ちょっとやめてくださいよ、今も幼いから。そうですかね、もう十分いいですよ。十分いい年でございます、私も。できました、3匹目できましたよ、3匹目。では作りますね。東京曇り空、あ、東京は曇り空なんだ。名古屋はだって、名古屋もちょっと曇ってるかもね、昨日に比べたら。では描きます。
どうしようかな、どうしようかな。初見です。マカロンさん初見さんありがとうございます。ちょっとニャンコスターの目、あ、ニャンコスターいいかも。あ、よし、できるできる、うん、できるできる。難しいね、やっぱ難しい。の目描いて、お母さんの目は描けないですよ。もうこんにちは酒井さん、こんにちは。ごチェックアウト完了。メロンパンさんありがとうございます、ありがとうございます。よし、これでいいや、かわいい。書きました。トシさんハートありがとうございます。書きました。ちょっと今日可愛い書いてみましたよ。じゃあミレイメでダメです、ミレイメはダメですよ。トシさんハートありがとうございます。いや、まだまだマシ。みれちゃんママ読みじゃないのね。うん、私あの家ではママ読みなんですけど、なんていうかな、外ではお母さんや、お母さんって呼びますね。こんにちは、きょうさん、こんにちは。こんにちは、さっくんさん、ざっくんさん、こんにちは。そう、まつげ、女の子。普通、そう、これは普通です。ということでね、この普通のこと、ちょっと変なこと、かわいい子、こいのぼりをね、これでね、あれ、どこ行ったっけ。あ、見つけなきゃ。ごめんなさいね。年少三姉妹の年少三姉妹、ああいいかも。じゃあこれはやっぱりカノンちゃんっぽくないですか、なんかね、このおしとやかな感じが。アナンちゃんはこれだな。アナンちゃんこれ、アナンちゃんこれ、アナンちゃんこれ。だってあのって、紫ピンク水色って順番だし、アナンちゃん真ん中だから、ピュピュ。でもなんかこの目つきがなんだかちょっとおほほほ。これはなんちゃんね。で、まあこれは私ということで、はい、これでいいや。あなんちゃんセンター、そうだ、あなんちゃんピンクでセンター、キラーン。ではね、この目でいきたいと思います。じゃあ、あ、紫からか、紫からだった。はは、どうやってつけんだっけ。ここか、セロテープで留めます。ああ、これどうやって貼り付けるんだろう。ああ、なるほどなるほどね、なるほどなるほど。はい、またお母さんが爆笑を。すいません、大変大変申し訳ございません、いつもいつも。はい、一匹目、串焼きかな。ちょっと違いますよ、かわいそうじゃないですか。よいしょ、うまそうで、ちょっと本当にもう綿菓子とかそういう問題じゃないですよ。ちょっとバーベキューとかちょっとダメです。こらこらこら。
コーラコーラコーラ。できましたー。じじじるじるじじよよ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 よ、キラーン、できました。あ、ちょっと思いついた。あ、いいこと思いついた。もうちょっとこれ上にあげよう。いいこと考えた。はい、ということでできましたよ。できましたよ。あなちゃんの目が、あなちゃんの目はね、もうね。あ、ミレイ、あ、ミレイ、あ、わかった、わかった人いる？そうそう、ミレイって、ミレイってつけました。ミレイアピールがすごい確かに。ミレイキラー、ミレイキラー、ミレイキラー、ミレイって書いてある。おかしいなの、おかしいなの。ない。じゃあこれね、立てときますね。これこうやって立てときます。お、では、こんにちは、こんにちは、こんにちは、いちごのリボンさん、こんにちは。では、あー、足がしびれた。ですね、これで鯉のぼり制作は以上です。今度は幼い頃のね、写真を公開していきたいと。よいしょ。このあと幼少期で言っちゃった、間違えた。ね、あの小さい時の、幼い時のね、ちびみれいの0歳から、うん、それどうでしょうか。どうでしょう。今も幼いけど、さらにね、指ハートして、指ハート。昨日ゆいちゃんが渚のイメージのフリーレコーザーしてた。そうなんだ。渚を走トシさん、ハートありがとうございます。ちびみれい楽しみね、ちびみれい。はい、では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 、私の、私の生後に、ね、丸ヶ月でございます。さて、これ生後何ヶ月でしょうか。こんな感じ。こっちの目が赤いですが、ごめんなさいね。ね、そうそう。正解者が一人出てる。正解者が一人出てる。あ、二人出た。正解はですね、これは生後8ヶ月です。生後8ヶ月です。カチューシャ、お母さんがね、お気に入りだったそうでね、とピンクと黒も持ってたそうですね、この時からね、目とね、髪の色がね、すごく茶色くて、
の知らない人っていうか他人の他人って他の人からよくハーフですかって言われたんです。言われたらしいです。こんな感じですよ。そうこんな感じ。ちょっと怒ってる怒ってないですよ、ほらちょっと変わってる。そうですかねこんな感じです。天佑さんめっちゃ可愛い、ありがとうございます。顔がほぼ変わってないこの頃からクモンやってたんですね。いや早すぎます。でもクモンって最大2歳ぐらいですよね、やっぱり。ということでこんな感じです、ね、すごいちっちゃくてね眉ないからランキーヤンキー、ちょっとそういうわけじゃないんですよ。これはまだ赤ちゃんですよ。しょうまさんかわいい、ありがとうございます。ハリーさんハートありがとうございます。こんな感じです。そして次のですね、この写真はなんだ、あーかわいい自分で言っちゃったなんかちっちゃい頃がね、なんか小さい子って全員なんかかわいく見えてくる。トシさんハートありがとうございます。そうですね、これ12月4日だったんですけど、これの27日後に大晦日の日でですね、大晦日の夕方ですね、テレビ台でね顔を強打して、ああ前歯がね歯茎の中に入ってしまう事件がありましたよね。もうね大変でしたよね。病院にそのいっぱい連絡したんですけど、大晦日でね受け入れてもらえなかったので。そうこの子で試験に合格したい。違う早すぎいやね、それでね全然受け入れてもらえなくて、もうチーンってなった時にですね、一軒のねもう素晴らしい病院がね引き受けてくださってんですよ。これはもうね本当にすごい。車で1時間半くらいかかったかな。でもレントゲン撮るだけで1時間半、あー移動する時間と同じじゃないかってねで、あのずっと泣いてて、レントゲン撮るだけなのにめちゃくちゃ泣いてて、だからお父さんの膝の上に乗って撮ったんですよなんでそんなことで泣くのかなって今思います。はい顔も2倍くらいに腫れ上がりますね。もうこれはもう、でももうね家族はねもう絶望って感じでしたね、本当にね。でもね治療のおかげで1週間程度で腫れが収まり、この元の姿に戻りましたこれメリーゴーランド乗ってるのかな、どこのメリーゴーランドだろうか。かわいいこの髪型がね、特に なんでこれかわいいその写真はメールで、いやメールで送ってないですよ、まだ、いやこれ非公開はいはい非公開なので、これはそうメリーゴーランド、そう夢の国、違うネズミランド、違うネズミランドって何、ネズミランド、ミレイゴーランド、いやちょっとはいもう、はい次いきますね。次はこちら、ごめんなさいいっぱい付箋が貼ってありますが、これは私の幼稚園年少の時です。見たこといるあるかな、みんな ありますよね、確か、この時ね髪がねすごい少なくて、その時髪がねすっごい少なくて、三つ編みがねもう細くってでもね、この細い三つ編みがトレードマークで、みれちゃんといえばこの細い三つ編みだよねと言われてました。でも今はねちょっとふかっとした三つ編みが好きです、私は。こんな感じです。こんな感じです。俺よりは髪ありますお料理髪の色多いよって、ちょっと皆さん多い髪が少ないって言わないんやで泣きこの時はクリスマスです。この時クリスマス会の時でした。ダンスは4歳くらいからやってたから、そのぐらい、あのもうちょっと年
ちょうですね、ん1年前ですね、これは。ってことは年中ぐらいで始めたのかな、確か。これまだ3歳ですのでね、これは3歳ですので、こんな感じです。今こんなドジになりましたよ。はい次、これは幼稚園年中の頃です。うわ、もうすごいサイリウムカラーじゃないですか。ピンクコーデでございますよ。わー、あ、このカチューシャまだ持ってる。このね、この黒のこの花みたいなカチューシャ。イエイ、ピースを覚えた。そう、ピースを覚えました、この時にね。そうそう、こんな感じ。まだ背中に羽があった時だ。どういうこと？今より可愛いだってちょっと傷ついた今のは2歳になりました。2歳じゃないですよ、何歳でしたっけこれ。年中だ、4歳か。あ、ちょっとこれダンスですね、ダンスの時かな。今もあるでしょ、羽て天使の羽。あー、なるほど。学校じゃない、まだ年中ですよ、幼稚園の。そんなことないだって、ありがとうございます。小さい頃から可愛いやん、もう。ミレちゃん今も天使ですだって。ありがとうございます、ありがとうございますね。小さい頃から美少女とか本当にもうありがとうございます。めっちゃ可愛い、ありがとうございますねこんな感じです。はい、こちら2013年幼稚園年中の頃です。9月かな、これは。うわー、なんかちょっと、なんていうのかな、ちょっと大人っぽくなってきたよう、ね、な気もしますような、なような、だいぶね、だいぶ近づいてきましたよ、ほら。で、でもあんま顔が違うのそうそうそう、こんな感じですよ。10秒前こんな顔だったら怖いですよ。だってその時折り紙折ってましたよ。で、10秒前、いやいや、前の写真の紹介してたのに。そうそう、こんな感じですよ。美少女すぎ、ありがとうございますね。ダンスバキバキに踊れそうな雰囲気。そんな雰囲気したんだ。へえ、あ、これダンス始めた時なんですって。今聞きました、ダンス始めた時らしいですよ、これ。キラーンキラーンキラーン、当時はどんな子だったの。当時はどんな子って、この子はエスケープ踊ってませんよ、まだ踊ってませんよ。よく食べる子らしいです。よく食べる子だったらそうですよ、よく食べる子ですって。まあ今も食べます、結構。その頃からキラーンって言ってた。言いませんよ、キラーンって。すでにフラストレーションの振りを覚えてた系。そういう、怖すぎます、それは怖すぎますよ。では、はい、次、これは2013年12月。ごめんなさい、ちょっと暗いですね、これ。この写真、ピノを10個ぐらい食べてたでも10個ならまだいけますよあ、でもこの年だとちょっと難しい。腰に手は、そうですよ、腰に手ポーズしてます。ミレイちゃんもチキンライン踊りながら生まれた。怖い。そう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 、何していた時、なんでお母さんがカメラ向けたらこんなことしたのかな。モデルポーズどうだろうそう、こんな感じ。そう、あの、このね、この服ずっとお気に入りだったんですよ。わあ、すごい、なんかアクセサリーまでついてる。わあ、ちょっとねうわあ、ちょっとオーディション受けてたりして。いや、オーディション受けてないですよ、全く何も受けてないです。子役とかもしてないですよ。後ろの植物は何そこは違うよ、そこはね、まあ気にしないでください
いつ SK48 を初めて見に行ったの？うん、あ、見に行ったことはないんですよ、私。あのね、あんまり知らなくて、 SK のことをあんまり知らなかったので。そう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 、こんな感じです。では次、では次お、これまた同じ服じゃないですか。しかも1年後という幼稚園年長です。同じ服を着てるのと。2年着たことはあります。あの服っていつも2年着てます。2年同じの着れてますよ、私。着らん、まあお気に入りの服とかそうですね。特に雰囲気出てきたって。おお、で千鳥越し、そうですそうですそうですよ。いつまでも見てられて、ちょっとちょっと、私この顔別にそんな好きじゃないんですけど、うん、首の角度がそう、似てない似てない、全然似てない似てないですねいくらですか。いや301円ですこれは301円ですよ。キッズモデルっぽい。そうですかね、寝間違え、寝違えたの。ちょっとちょっとちょっと、寝違えてないですよ、寝違えてはないです、寝違えてはないです。買いますって、ちょっと買いますって、皆さん全部買わせて、ちょっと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 、いや2歳の時ですね、実はちょっとこれに関係ないんですけど、2歳の時にですね、 AKB さんのね、 AKB さんのヘビーローテーション、ヘビーローテーションをね、覚えて、なんかテレビに映ってたんですよ、ヘビーローテーションが。その時に踊ってたんですよ一緒にそうそうそう、兄さんの時にそれで I want you って言ってたんですよ一人でそこの前で、そのテレビの前でやってたんですよ。エビイラーテエちゃんってやってたんですよ、多分。何それ、かわいいそうそうそうエビロテ2歳かそうなんですよ。 SK を着ようと思った理由は、もともとアイドルにね憧れてて、あのアイドルになりたいと思ってたので、はい「ビギナー」って言っちゃった。 AKB さんのね、もう一曲、あの「ビギナー」っていうあのかっこいい曲があるんですけど、その曲もあの踊ってたりして、そうですよね。もうお母さんの、ね、情報によると、ほぼ完璧に踊ってたからダンススクールに行かせたとらしいですね。ビギナーって、あの分かりますか、あのフードかぶってなんかかっこいいやつ。ビギナーか、ビギナーじゃなくてビギナーか、ビギナーですね。いや、あ、いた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 、たくさんハートありがとうございます。ではその次いきますね。そうなんですよね、ビギナーですね、ビギナーとヘビーローテーション。次の写真はこちらです。はい、皆さんこれ何年生だと思いますか。たくさんハートありがとうございます。たくさんハートありがとうございます。たくさんハートよくありがとうございます。あー、中2とか、ちょ、まだなってないです、私中1、5歳、あ、5歳、5歳、うん、5歳、うん、1ヶ月前って、ちょっと全然違うじゃないですか。そうそう、ハートありがとうございます。小1、3年生2年生そう、正解は小1です。そう、ブログに載せた、そうなんですよ、ブログに載せてました。そう、小1です。これはブログに一回載せてましてね、ちびみれいの時に。鈴木さん、柏餅ありがとうございます。この娘の握手券買います。わあ、ありがとうございますありがとうございます。まだまだ握手会をね、先だと思いますがね。でもじゃあマスターさん、かわいい、ありがとうございます。こんな感じです、こんな感じでした。そしてここでミレイの1年生の時のお弁当大公開スペシャル、イエイ。私があのお弁当をね、あのお弁、私がねよくお母さんにお弁当を作ってもらってたんですけど、その頃のお弁当はこちらです。いや、その頃に戻っていておいても戻れませんこんな感じです。
ね、かわいい、かわいい、かわいい。でですね、もうこのね、これにこのね、おいしそうなスイートポテトですよ。ね、保冷剤代わりにね、冷凍のスイートポテトがね、入れてたんですけど、すっごいこれおいしくて、本当に大好きでして、ね、ね、おいしかったです。ね、そうそう、キャラ弁っていうのかな、キャラ弁らしいです。で、ここのね、ハムの部分が切れてるんですけど、ここはちょっとお兄ちゃんのここのこれのこれです、これこれ、このハムはさっき切れちゃったハムはこのお花を表していましたね。こんな感じですよ。いちごもあったんですよ。あ、そうそうそう、幼稚園までいちごが食べれなかったってお母さんに聞いたんですけど、びっくり、え、いちご食べなかったの？ショートケーキに乗ってるいちごもどかして食べなくて。いやいやいや、普通は私はショートケーキ、いつも最近はショートケーキをまずた見つけるじゃないですか。そしたらいちごを取るじゃないですか。でケーキ食べるじゃないですか。で最後にいちごを美味しく味わってごちそうさまです。こんな感じですね。そうそう、でここの旗にはですね、お母さんからね、みーちゃん大好きと書いてあります。キラン、今は好き嫌いないのありますよ、結構ありますよ。今はいちごめっちゃ食べるのにね。そうですね。いちごタルト、あ、いちごタルト美味しい、すごい美味しい。で、これなんですけど、お兄ちゃん、あ、そうそう、あ、こっち、ね、この旗ですね、みーちゃん大好きの裏には、例えば今日がテストだったら、テスト頑張ってとか、その日の状況に合わせてね、書いてくれます。お母さんが、シュウさん5時間とか終了ありがとうございます、ハリーさん旗ありがとうございます。こんな感じなんですよ。でこのお兄ちゃんのお弁当のね、旗はですね、実はですね、面白くてですね、制服脱ぎ捨て禁止って、制服脱ぎ捨て禁止ってね、なんかそれぐらいしないと。あ、お兄ちゃん、ちなみに今これは中2です。中2の時にお父さんにはなかったの。お父さんにはね、お父さんにはなかったらしいです。作ってないらしいです。作ってないのかな、会社にあったのかな、わからないけど、ね、あったのかもしれない。制服脱ぎ捨て禁止って書いてあるんですよ。でもなんか治らなかったらしいですよ、ずっとね。これ書いても治らなかったらしいです。そんなエピソードでした。じゃんじゃん、ちゃかちゃかちゃじゃん、よいしょ。ちなみにここでもうおまけですよ、おまけおまけ、ダッタカダーン、ダッタタンダンタカダーン、これは1歳の時の写真です。こんな感じです、こんな感じです。そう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 、こんな感じ、こんな感じ、こんな感じです。重い、こんな感じです、こんな感じでしたよ。後ろの人形に同化してる。ええ怖怖いですよ、それは。そうそう、こんな感じです。いや、あ、いたいたいた、足が、足が、そうな、こんな感じですよ。大きいお人形ですね。いやいや、私でございます。どれがミレイちゃん？真ん中のが私です。そうそうそう、豪華七段飾り。あー、毎年七段飾りするの？いや、しないらしいです。しないらしいですよ。毎回はしないですよ。実はお母さんの写真でした。いや、そんなわけないです、そんなわけない、なんでやねん。ママの写真ないの？ママの写真はないですよ、ママの写真はないですよ、写真はあるわけないです。パールちゃん飾った、パールちゃん飾ったらダメですよ。あれはですね、写真屋さんで撮ったものですね、写真屋さんで撮ったのですよね、写真屋さんで撮ったものであっただけで、別にとお母さんが言ってもそうなんだ、覚えてないんですよ、私も昔のことは。でちょ、なんで幼少期のママさん見たいとか言わないの、こら。お母さん水着で、お母さん水着でダメですよ、お母さん水着でダメですよ、もうこら。
さん文字を受けません。ガスのもみ取れないかしら。ちょっと幼い子のパールちゃん、パールちゃん写真待ち、パールちゃん写真待ち、パールちゃん写真待ち。パールちゃんはですね、何歳くらいいたんだろう、何歳くらいいたか忘れたけど、結構昔からなんですよ。一番最初からいました。でその後にフワリンが入ってきて、最後マリリンが入ってきました。そうそう、こんな感じ。ブヒブヒ。ねえ、ヤバトンちゃん、ヤバトンちゃん誰、どれの誰、とんかつ来たとか言わないの。とんかつはいないですよ。ピンクのとんかつって、足しびれる、足しびれますね、痛い。よいしょ、待ちくださいね。よいしょ。あ、そう、このカチューシャとこのカチューシャ同じです。昔からつけてました、これ。そう、あのカチューシャ、そう、あのカチューシャ、写真の、そう、写真の、そう、今も持ってます。ピースして、ピース。ありがとうございます。頭の大きさ変わってないの。分からないけれどねえ。やっぱ昨日撮ったんじゃん。違いますよ、昨日撮ってないですって。沢田家とミレイママは興味深いだそう。沢田家なんかあったのかな。ああ、なるほどね。あ、じゃあ皆さん、ここで皆さん、ピノを用意してる方いますかね。いますか、ピノ用意している方いますかね。いるかな。いる。あ、いる。あ、いる。あ、はーい。あ、いません。あ、大丈夫です。別に大丈夫です。ピノタイム。そう、ピノタイム。と、持ってない方は、あの、私が一緒に私のやつをあげます。今から買ってくればいいですよ、ねえ、パルマのアイスなら何でもいいかな。じゃあもういいですよ。あの、ない方はもう私があげますので、私の分を。しかない、大丈夫ですよ。別にピノ欲しい、出るかな。そうですね、出るかな。じゃあ私開封していきます。いきます。せーの、本当です。あ、違った、これチビハートじゃなかった。あ、でもチビハートかも。いや、分からないけどな。そう、チビハートが出たかもしれない。ぽくない？え、ぽくない？え、ぽくない？え、ぽくないですかね。あ、わかるかな。ちょっとあの、あんまり見えないかもしれない。まあとりあえず、あ、今日のピノの番号は28番。28番の方を後でお呼びします。では、はい、あーん、
美味しいかな。ケースに戻してみせる。どういうこと？こんな感じ。あ、刺さってる。あ、刺さってる。あー抜けない。ごめんなさいね、こんな形です。こんな感じですよ。ヒデさん、クマありがとうございます。では、いただきます。チビハートって何？あ、なんかこの前奇跡的に ちっちゃくここにハートが入ってたんですよ。多分製造ミス製造ミスではないかな、たまたま奇跡的に。だからそれが入ってないかなって、それも確認しつつ星とハートが入ってないかなってことも確認しています。そう歯にしみる。そう、歯にしみる。すごく歯にしみる。特に下のここら辺。はい、ではどうぞ。ハリーさん、ハートありがとうございます。毎日食べてるの？配信がある時は結構食べてますね。どうぞ。ではいただきます。棒まで食べてしまいましたってハート書かないの？あ、書きます。ハート書きました。あんまり今日は見えない。あ、見えるかな。では星ピノ出たら何か特別なことするの？次のアイスに移り変わります。ピノはピノおしまいで次のアイスに移り変わりますはい、アナちゃん95位にいた。あ、アナちゃんまだいたんだ。ピノ食べて暑いから今日。雪見大福、いや雪見大福かわからないけれども、まあ大体ね、私の好きなアイスにしようと思います。はい、今日初めてショーデム見に来たけど、推しになっちゃい、推しになりそう。ありがとうございます、ありがとうございます。あっちゃんこさん、ありがとうございますね。いいの、美味しいですか？美味しい。こんにちは、クロさん、こんにちは。トシさん、ハートありがとうございます。はい、フォロー完了。キノピーターさん、ありがとうございます。ゲイさん、ありがとうございますね、本当に。パールタンいない。あれ、はい、ちょっと待って、先に私の背中に隠れてました星型は22個に1つらしいで、ハートは33個1つ、あ、33箱ですよね、やっぱり。あ、33個か。じゃあもうすぐ出てくるじゃないですか、大体。豚さんちょっと、あ、そうかそうかそうか。この子の名前はパールちゃん、と言います。そしてこの子の名前はフワリン。あ、そうか、こんな感じです。フワリン6歳男の子、柔らかい。パール6歳男の子、左ミリミリパール。マリリン8歳女の子、いつも寝ている。返信名前間違えて書いた。えって、あ、これの、あ、これ、え、もしかしてとは書いてませんよね。パールはとんかつ、もうちょっと
言わないの、それは。それはね、もう秘密です。それはダメ。ふわりん好きですね。かわいいふわりんね。性別ありますよ、性別。性別ありますよ。ふわりんめっちゃ潰れてない？あ、ちーちろじーん。あ、ちょっとアイス溶けちゃう、アイス溶けちゃう。炊きたてだよ。はい、どうぞ。あーん、では キーさん、ハートありがとうございます。さすがの旅人マークさん、ハートありがとうございます。うん、ヤスさんもありがとうございます。もう太るのであと一つありますよ。はい、今日はね、ピノ食べたらお母さんと私の交換日記を10分だけ公開したい。何分？何分って書いてあった。あ、1日分公開したいと思います。では、はい、うん、マリリンの 鼻先あたりにあるピンクっぽい雲は何ですか？ね、ミキちゃんからもらったクマです。めっちゃね、かわいい。ありがとうの、お誕生日プレゼントでもらいました。ヤアさんもありがとうございます。そうそう、こんな感じ。名前は、え、名前まだ決めてない。名前まだ決めてなかったまたピノ買っておきます。よろしくお願いします。キャーン。ファミリー研究生、あ、そうですね、その子研究生です。まだね、そうです、そうです。クイズの回答で名前書けなかった。あー、なるほどなるほどなるほど。あ、そうか、じゃあクマって書けばまあ大丈夫ですがじゃあキラリンにしよう。キラリン、フワリンのマリちゃん、フワリン、マリリン、キラリン。あー、なるほどなるほど、いいんじゃないですか。でも結構ミレッジのクマバランでいいし。バランはダメです、バランはダメピノは当たるまで毎回食べましょう。そうですね、そうそうそう、それがいいか、いいですね。でもママさん、お菓子食べてない？食べてないです、全然。お母さんもお菓子とか好きじゃないんでね。ふわりん生きていますか？ああ、ただいま綿が抜けて、ああ、やつれちゃうよ。ジーン、大丈夫かふわりん。ちょっと綿を補充補充今日ファンの人で星が出た人いないの？あ、ほんとだ、今日ファンの人で星が出た人いないのかな。ピノ、ピノ、トシさん、ハートありがとうございます。ハートとか星出た人いないかな。冷蔵庫に大量のピノがあかんかった、あ、ダメだったかな、てんてんて、あ、出ませんでした。内臓がどういうこと。また頑張ります。外れました。そうですね、やっぱ難しいですよね。そうかそうか、星は投げています。 ありがとうございます。面白い、めちゃくちゃ面白い。ふわり枕、いつも枕でして寝てます。出てません、残念残念。いつになったら出るの。こんにちは、美少女さん、こんにちは。 KU まさきさん、初見さん、ありがとうございます。こんにちは。テロップ見て、まだ幼いやんって思ったあ、なるほどなるほど。あーたんさん、ハートありがとうございます。ランドセル何色と言うんですかね。あれは何色なんだろう。パープル、まあ、パープル、薄めたパープルって感じですかね。シャイニーパープル、かっこいい名前、シャイニーパープル。アンダーさん、ハート100個ありがとうございます。
パールになっちゃった、さっきパープルって言った。スミレ色、あ、ラベンダー色、あーそこらへんかも。ランドセル重かった、いん別にもうそんなに対してケリーファーさん、だるまありがとうございますと。もう最初の時はめちゃくちゃ重かったですよ、途中で投げ出そうかと思っちゃいました変身キャラみたいな名前、シャイニー、確かに確かにシャイニーパープル、シャイニーパープル、こんにちは、こんにちは、宇宙超、宇宙超怪人、怪、超怪人さん、こんにちは。ジャンマサさん、かわいい、ありがとうございます。ハリーさん、バラありがとうございます。ランドセルにも、ランドセルはランドセンジャー、違った、ランドセルどうしよう、あーもう前悩む。こんにちは、3回目でやっとお話配信見れた。あ、オンリーボーイさん、ありがとうございますね。トシさん、ハートありがとうございます。なんて呼べばいい、うん、ミレイ、ミレイで大丈夫です、ミレイで、ミレイでよろしくお願いしますランドセルに漫画入れて投稿した、あーダメですよそれ、いけない、いいけないんだ、いけないんだ。明日は10期生みんなでランドセルするのか、え、みんなで、はいはいって、じゃあ私が一番現役でーすって飛び出していきますよ、じゃあ一番にミレイちゃん、こんにちは、トマトさん、こんにちは。 SK48 研究生11歳小6、林ミレイです、フォローしてね、きらん、ありがとうございますね、いつもありがとうございます、マスターさん、ありがとうございます。あ、だ、明日は子供の日だからランドセル、そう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 、みんなランドセルしようかな、現役です、現役です、飛び出していく。こんにちは、ズラスイマーさん、こんにちは。ランドセル1年生から使ってるの、そうですよ、そうそうゆいちゃんはランドセルですかっていうこと、まあ、もう違いますよさすがに。ヤーさん、ハートありがとうございます。トシさん、ハートありがとうございます。リカピカだるーと言いながらランドセルをランドセルしょったんですか、へえ、本当にこんちくわ、こんち、こんちか、ピスケスさん、こんちくわ、合ってるかな英語だからな、難しかった。トシさん、ハートありがとうございます。1万人突破してるよ、わ、ありがとうございます、1万人の方ありがとうございます。明日はランドセルと防犯ブザー配信でね、明日ちょっとできるかわからないんですけど、まだちょっと用事があってね、できるかわからないんですけど、まあまあまあ、10期生ドキュメンタリー配信楽しみ、あー、そうそうそうね、ぜひ見てくださいね、うん、今日は何時頃まで、うーん、まあ、あんまり決まってはないけど、でもそんなに長くはできないかな今日も。クッキーさん、ハートありがとうございます。無理しないでね、いえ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 、ありがとうございますね、本当に。ママさんとお買い物する、お買い物するとき、ランドセル。なんでランドセル、なんでそこランドセルになったミレイちゃん、ガン見します。ありがとうございますね、本当に。いや、でもなんか変なことしてそう。もしかしたらニャンコスターやったかも。いや、それはないか。それはないね。それはない。それはない。それはない。多分ない。それはない。明日は丸一眼配信あるけど、参加するのかな、まあまあ。まあそれはね、はい、お楽しみに、お楽しみに。いや、私はよくわからないけどね、確かね、スケイのね、スケイですね、そうそう。横山光一さん、花束ありがとうございます。にゃんこさん、懐かしい、あ、あら、あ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 の、もしかしたらねえ見てたかな、オーディションの時、はい、あ、にゃんこスター、あ、懐かしい、あ、なるほどね、テレビで見たら懐かしいってこと、あ、なるほど、そっちか、うんうん、ママさんのバッグがランドセルそれはおかしいです。横山光一さん、花束ありがとうございます。ハロー、シファイさん、ハロー、ハロー、ナイスとミーチュー、だナイスとミーチュー。にゃんこスターは前からやってたの、そうですよ、あのオーディションの時からやってました。オーディションの時は躊躇なくって言ってましたけど、最近ではもう恥ずかしくて、だって1万人の方の前でやるとか、ちょっとねえ、ねえ、トシさん、ハートありがとうございます。ニャンコスターと写真撮ったことあるダメ、あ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 、そうかそうか、あの、メールで聞きましたよ、メールで、
そうそうそう、いいなあれ、すごい。ちょうどぶぐばったりか、ぱっとぐったりって言っちゃった。ばったりか、すごいすごい。いいですね、それはもう。うん、私はタイからです。ありがとうございます。外出するときは名札しちゃいけないの。しちゃいけないから絶対取りますね。いちごパワーさん、ハートありがとうございます。今日も1万人突破ありがとうございます。そうそう、返信に書いたやつ。そのめっちゃ、ね、びっくりしましたね。何個差にあったって思ってね。モバメありますありますよ。 いつも写真くっつけてます。そう、 SK メールありますよ。お母さんが何個差やってたか面白かった今。やばい、ちょっとダメだもうダメだダメだもう。メールの返信届かないからね。そうなんですよね、最近。あ、皆さん、そういえば昨日の夜の、あの、届きましたか。昨日の夜届いたのかな。昨日のメールって届きましたか。さっさん、ハートありがとうございます。外装の時は防犯ブザー、まあしていくときもありますよ。特にクモン行くときとか。イデさん、花束ありがとうございます。あ、そう、間違い探しもよくやってます、メールでね。タイ語は話しますか。いや、タイ語はあの、ごめんなさい、話せません、ごめんなさいね。まだ習ってないからな。できました、よかったよかった。どうだってよ。そう、間違い探しね。あ、間違い探しって言ってる方もいるってことは、届いてない方もいるのかな。あー、分かんなくなってきた。届いてない人いますか。届いた、あ、届いたって言ってる。届いた。こんばんはさみ、届いた。間違い探しも届いた。あ、届いた。件名はこんばんはさみ。ちょきちょき。あ、届いたんだ。よかったよかった。よかったー。ちょ。よかった。よかった。メール届いたのかなってことは。10時半に3通目来たよ。あー、なるほど、なるほどね。なるほど、なるほど。届いた。あ、よかったよかった。今朝も来た。よかった。よかった。あ、届いた。あ、よかったよかった。届いてました。皆さん届いてた。よかったよかった。5月からのメール取ったよ。文字が多くて充実。つくのが楽しみです。わー、ありがとうございます。平均何通 ?2、3通ぐらいですかね。あ、普通、平日は2通です。で、あの、たまに、土日はたまにですけど、3通の時もありますよ。おはよう、ウィンナーコーヒーも届い、あ、来たよ、イエーイ。ね、そうそうそう。もう結構あの、1通が長文です、ね、でですね、の、何回も書くとネタがね、そのうちなくなっちゃうので。ミレイちゃんのメール読み応えあってすごいよ。そんなありがとうございます。クモの何センチ行きましたか？え、どうだろう、私まだ測ってないんですけど、140何ぐらいか行ったかな。ね、あの、いとこに親戚に貸してたので、プリントをまだ私がやってあった。だからまだまだ400枚ぐらいあったから、もっと伸びてたんですよ、あれね。びっくり。カレンダーたくさん集まった、やってよかった。長文は嬉しい、取ろうかな。わー、ありがとうございます。豆知識毎回勉強になります、ありがとうございますね。もうこの前は何、あ、マシュマロも言ったし、何も言ったかな、この前何言った、ココアの話もしましたね。ポリフェノールがなんちゃらかんちゃらって話もしましたね、確か。カノンが焼きもち焼くから、またね。またね、ありがとうございました。またね。新ハゲすぎちゃんさん、こんにちはこんにちは。マシュマロ、そう、マシュマロ喉にいいと。ミレーモバメはクオリティ高いので超おすすめです、ありがとうございます。モメの写真が高画質、高レベル。ありがとうございます。頑張れとサンダルもありがとうございます。ミレイメールで毎日勉強してる。モメとアプリメールどちらも撮ってます。うわ、すごい、ありがとうございます。もうピノ食べたの、食べました。出ませんでした、結局。頑張れとサンダルマイハックを受け取ってありがとうございます。こんにちは、久しぶりに来ました。あんちゃんさん、ありがとうございます。ママさん、ママさんメールはどうやったら撮れますか。いや、撮れないですね、ママさんメールはもう。一生取れないですね、多分。とても11歳の子のメールとは思えない。そんなありがとうございますね。ありがとうございます。そんなことないですよ、別に。今なら1ヶ月330円。あ、そうなんだ。あ、そうなんだ。へぇ。豆知識が豊富、ありがとうございます。
ミレイちゃんこんにちは、お母さんこんにちは、ミエキンのおっちゃんさんこんにちは。モアメの写真可愛すぎすぎてさ、ギレベルギレベル可愛すぎレベルですありがとうございますね。昨日カノンちゃんとこ初めて覗いたら3人揃ってビビりました。いましたね、確かいましたね、トシさんいましたね、確かいましたね、見ましたよ私、もうこの目でビギッと見ましたよちょうどいたような気もおばさんメールはマッチングになってしまうミレイちゃんのマメはお得ですよ、ありがとうございます。パールちゃんメールはまだかな、パールちゃん打つことすらできないと思いますよ301円じゃないのかねえ、301円じゃありませんねトシさんハートありがとうございます。メール書いたらママさんからチェックは入る？特にあんまりいいかな、誤字脱字とか、あの内容は無事何も変えられないです。はい、もうね、私が全部あの考えてるんで、今日はこれで、今日はあれで、今日はこれでみたいな、そうそうそう。おやつの時間だけどミレーカフェの開店まだ？ああ、さっきピノ食べちゃった、ずこー、もうアイスクリームもういっちゃおうなんかもっとアイスクリーム食べたくなってきたよ、ダメだダメだ、こらこら、ミレーこらねえもうね、返信も楽しみで、本当にもう勉強になりますよ本当にね。あ、知ってますか、あの期間限定のあのモーのいちごのやつね、めっちゃ美味しい、あれ本当に好き、そうそう。ママを誰かもめ、ママは誰かメンバーのもみ取ってません、取ってませんよ、取ってませんよ。トシさんハートありがとうございます。いつあたり5円くらいだからお得、あ、なるほどなるほど、すごい計算した。返信メールもママさんご覧になりますか？たまにはたまに見ますね、たまに、うん。あ、返信メールは全部見てるとパイの実食べましょう、パイの実、あ、パイの実ある、あ、ちょっと、じゃあ後で食べましょう、じゃあ後で食べましょう、あ、お母さんも出てくれるようです。ではミレーカフェもちょっとね、営業自粛、いや営業自粛しないんですよまだ、食べましょうか、じゃあ食べましょう、あ、ん、後でらしいです、じゃあ後でですね、後で食べましょう。10期生ではミレイちゃんとアナンちゃんの2人しか知らないです。あ、他にもすっごいいい子がたまーっていますのでね。3姉妹、年少3姉妹はカノンちゃんもいますし、沢田カノンちゃんとアナンちゃんと私ですちなみに宣伝ここでお母さんって呼ぶの、ママって呼ぶの、それとも別の呼び方するの？私はもうあの家ではママって呼んでますけど、外ではお母さんかな、やっぱり。ミレフレンズのミレフレンズのモアメが欲しいけどどうしたらいい？ミレフレンズのモアメ、ちょっと待って、ちょっと待って、じゃあ私があのフワリンたちに声を聞いて書くそれぐらいしかできないよ今度返信しよう、そうですね、今度返信。もうはバニラしか食べたことないかもです。あ、そうなんだ、もうヨーグルトのも好き、ヨーグルトあるんだ、うー、今度はメールを英語で書いてよ、48グループで初めてかも。でもはやかちゃんとか書きそう普通にあのそっちの燃焼じゃないですよ、燃焼、そう、燃えちゃいますから、ね、こっち私の燃焼、燃焼ってことは一番小さい最年少の燃焼ってことですよ。今日はもう踊った、まだ踊ってないです、後で踊りますね。こんにちは、こんにちは、みゆさんこんにちは、今度メール返信します、返信しちゃうの、あ、返信キャーン、いやそっちの返信じゃないよ、こっちの方ですよあ、じゃあ皆さんこうしよう、今からダンスするから、その後にあのあれ、あ、まあ、ごめんなさい、間違えた、ちょっと待って、ちょっとごめん、間違えました、すみません、大変申し訳ございませんでした。ダンスカフェ、もうコーヒー こぼれちゃうよ。今からですね、日記を紹介します。お母さんと私の、日記帳って交換日記っていうのかな、こういうのって、をやりたいと思います。の 昔のですけどね、そうで、そして
そしてその後に踊ってパイの実で あれにしましょうと、なんだっけデザートのタイムで、そういいかな。年長からね小4までやってたらしいですよ小4までやってたかな、小3ぐらいじゃなかったかな、小3。はい、ということでハンカチは準備した方がいいですか大丈夫ですよ大丈夫歌は、あ、歌さ、歌か、歌で歌一曲、歌一曲って小3が小3。おあとでじゃあ歌を歌います。ミレちゃんこんにちは、ユーニャさんこんにちは。泣いちゃうよっていいし、お歌を久しぶり、そうですね、私久しぶりかな、どんだけやってないかな、歌もやったね、はい笑うところを言うということあーなるほどね、小3ね。じゃあちょっと全部読むのは無理なので最初の1日分だけ読みますね。ではちょっとノートをお貸しください。感動するところがいいな、これはやっぱり一番最初のページですって、一番最初のページ。なんか恥ずかしくなってきて、こっちがもうダメだ、あー心が折れそう、うん、それはやばい意味ですね。ミヤネ屋よりミレイヤこらよいしょ。ではこれはこの日記は年長の11月25日です。いやでも全然なんていうんですか、感動とかそういうものではないとないですよ、全然なんか楽しい、これだけね、あ字が汚すぎるねえ、こんなこと言えない、自分で言うの恥ずかしすぎるよ。いくよ、いきますね、全部が泣いたいきます。うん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 、あ5歳の頃らしいです、5歳の頃。ではいきますね、ちょっと恥ずかしく、まんまで読むのかな、じゃあいきます。今日みーちゃん悲しいことがあったけど慰めてくれたから元気になったよ、今日の味噌煮込みうどんとっても美味しかったよ、ありがとう、あと雲の時できなくて悲しかったけれど、ママが教えてくれたから綺麗な字とか文章が分かるようになってきたよ、みーちゃん世界一番嬉しいよ、あと漢字がもう6年生の漢字やってるよ、もっと雲もできるように頑張るね、ママってなんか優しいお肌優しいし、お肌が綺麗だしね綺麗だし、寝ている時も可愛い顔で寝ているし可愛いから、みーちゃんは正直言って、みーちゃんが生まれた時からそうだったから、どういうこと、意味がわからない、こんな大きくなれたよ、これからもずっと一緒だよ、ママ大好き、キラン、ミレイより、書いてあるキランって星のところにキランって書いてある、ちっちゃく、本当に書いてあるキランって棒読み、ごめんなさいね、別に特に、どういうこと、こう雲の時、ママってなんか優しいしお肌が綺麗だし寝ている時も可愛い顔で寝ているし、可愛いからみーちゃんは正直言って、みーちゃんが生まれた時からそうだったから、こんな大きくなれてって意味が分からないんだけど、ちょっと意味が分かりませんね。あ、それで今度お母さんのお返事見ますね。はい、恥ずかしくないの、恥ずかしくないの、やばい、それはやばいですね。はい、みーちゃん今日は学校での辛い出来事を話してくれてありがとう、正直に話してくれたから嬉しかったよ、まるまるちゃんやまるまるくんも家に帰ってから反省していると思うから今日のことは許してあげてね、みーちゃんがお友達に優しくしてあげたい時は良いこと貯金
貯金として神様のポケットに入ったからね。この貯金は世界中でいろいろな人の役に立つために使われるんだよ。そう思えば辛かったことも嬉しいことに思えるよ。これからママには何でも話してね。いつでもママはお話聞くし、みーちゃんの味方だからね。クモンもゆっくり考えればきっとわかるよ。たとえわからなくてもいつかわかるようになればいいんだからね。決して焦らないで。来月はいよいよダンスのテストだね。先生のおっしゃることをよく聞いて、思いっきり大きく踊れば綺麗なダンスに見えるんじゃないかな。全力で頑張ってね。今度の日曜日は授業参観だね。楽しみにしているね。最後に一つ、みーちゃんはももの宝物だよ。大好き。かわいいかわいいみーちゃんへ、ママより、です。俺が泣いた泣いちゃった、あ、泣いちゃった、あー、みんな泣いちゃった、泣いちゃった。いい話だな。全世界が号泣した。あー、それはダメ、それはダメ、いや、ダメよ。俺もみーちゃんの味方だよ、だって。うわー、うん、いいですね。いい、いい。もう最近はもうちょっと結構ひねくれてますが、おほほ、こんなね可愛い時期があったとは。涙が止まらないって。映画化希望、映画化希望しないで。そうそう、こんな感じですよ。ママもそうだって押してくれるらしいよ、押してくれるらしいよ。次の参観日いつですかだって忘れた。そんなの覚えてないよ。ヤーさん、到底ありがとうございます。あれ、目から水が。ママ押しますだって。わ、全ブラジルが泣いて、なんでブラジルになったかよくわからん。パールちゃんが泣いてるよ。え、あ、パールちゃん、ほんとだ、後ろ向いてた。泣いてるね、これこれって感じです。これがね、私の日記です。ちょっとコーヒー入れてくるので一時停止してくださいだって。ということで、タンタラタンタン、パイのミンミン、パイのミン、パイのミン、パイのミン、初めて読んだ時は号泣した。いや、そんなに対してそんなに別に号泣、いや別に感動は、歌う、あ、そうか、先歌った方がいいかな。そうだね。そうかそうか、パイのミをが、あの、じゃあ歌ってからパイのミ、はい、パイのミしましょう。え、待って、やっぱ歌えるか心配になってきたよ。あミーママって呼ぼうかな。じゃあよろしくお願いします、ミーママで。え、待って、もう歌えないかも。あー、喉に詰まってきたよ、なんか変なのが。先歌ってほしいです。どういうこと？どういうこと？ホットパイの実、そうですね、今日はホットパイの実で。あ、待って、緊張してきた。ダメだ、もうダメだ、もうダメだ、見れよ。って何歌うのかな。セーバ何歌うか忘れてた。あ、何歌う、あ、何歌えばいいの、何歌えばいいのかな。これは聞こえてますか、聞こえてますか。はい、おーあーおわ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 、初めて歌声聞く。あ、そうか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 、あ、なぎさのイメージ、あの、あれなんですよ、カラオケに入ってないんですよね。ね、だからどうしようかなって迷っています、今。あー、ちょっと、やっぱ緊張してきた。あ、ダメだダメだダメだ。恋の女、あ、恋の女はね、ちょっともうね、かのんちゃんが歌ったから無理ですね、あれは。歌いたいのないの、いや、未来とは、あ、あれはちょっと、どうしようかな。そういうとこあるよな。なるほどなるほど、そういうとこあるよね、難しいですよ。アカペラで、アカペラか、アカペラ、アカペラ、アカペラ、じゃあ恋方ならアカペラを歌えるけどね。あ、やっぱりちょっとやばい。オーディションで歌ったジワルデイズ、あー、ありますね。いや、ちょっとあれはちょっと恥ずかしすぎて。チョコだって左利き、チョコだって左利き、おきどき、あ、おきどき、あ、あ、そうそうそう、おきどき、あのね、今ね、今日寝たら多分覚えれる。だから次披露しますよ。5時間で完了、パロパロさん、ありがとうございます。でも明日はできるか分かんないんですよ、あの、配信がですね、配信ができるか分かんないから、おきどきいつできるか分からないけど、多分今日覚えれますもん。あ、カップニングズ、
じゃあカップリングエッセイしようかな。ごめんなさい、カップリングエッセイで皆さんいいかな、大丈夫かなって聞こえてますか。あ、聞こえてるかねって来たのも聞こえてるか。やばい、あーダメだもう。いきます。かのんちゃんに歌を教えてもらったらまたいろんな曲歌います。いいですねこれで。ということで、とりあえず今日はね、あのカップリング歌いますね。あーあーうー。椅子来るかな、今日椅子来ません、踊ってないから。ラララララ、いい、これ踊る、これやろう、これやろう。はい、来ますよ。あマイクが出すぎました。うわー、びっくりした。ごめんなさいね、大丈夫ですか、大丈夫、大丈夫、大丈夫ですか。いたたたた、あ、指が痛か、指、耳が痛かった。あ、いたたたたた、ちょっと待ってくださいね。あ、これぐらいでいいや、こっちだけ外そう。ごめんなさいね、すごいわーって言っちゃった大きいよ音が。よいしょ、あ、これぐらいでいいかな。オッケー、じゃあ行きまーす。はあ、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 なるほどなるほど。よし、では行きますね。はい、行きます。聞こえない。マイク小さいって どうすればいいんだこういう時って。マイクって小さい、じゃあどこら辺がいいんだろう、声が小さい、ここら辺、あ、もっと近づけた、これでいいかな。
めっちゃ可愛い、ありがとうございます。ソロデビューまだまだですよありがとうございます。聞こえてたのかなこれ、ね、どうやったらマイクの、あ、わかった、ここプラス押せばいいんだ。あ、そしたらこっちだ、こっちだった。エコーすごいだって。あ、レベル2ぐらいでよかったか、レベル2ぐらいでよかった、よかったって、よかったよかった。ほらやっぱレベル2です。リバーブ、リバーブレベル2です。いいかな、レベル2で。エコー、エコーレベル2ですけど1にします。はいはい、ということでこんな感じですね。あのカラオケだとマイク変なのかな、 BGM 音量が大きすぎた、なんかあったかな。あーあ、あーあーあー、でもこれヘッドホン、あ、あ、ほんとだ。え、じゃあもうからあのアカペラで歌っちゃおうかなでも何歌うかわからないしなもう一度、もう一度って、いや、もう一度ですか。いやいや違う曲でいいですか。前のめりだって、前のめりは難しいですよ。あれはちょっとダメだ、あれはちょっと難しすぎる。何にしようかな。詩人、詩人だって、詩人、あれアカペラかおうーん、みんな恋、恋、あ、意外にマンゴー放課後です。あー、なるほどなるほど、あのグローディー、あー、なるほどなるほどなるほど、あー、なるほどなるほど、どうしましょうか。なんならリバーブオフで、オフレベル1でよくないですか好きな曲、好きな曲だって。ええ、ちょっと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 、放課後ですかな、だってみんな放課後です、歌えるかな、あれ、あ、歌ったことないんですよ一回もまた練習してからしますね。放課後ですは彼女になれますかキスだって左利き、あー、キス利きですか、あれあんま上手くないですよ私。でもまだいける、まだいけるとどうしようかな、じゃあ、じゃあ声方でいいでかな、いいかな、じゃあもういきますねじゃあ声を語るシーンになれなくてできます。あー、みんなの迷惑もありましたね、いきます。えい、あ、あ、歌ったことある曲で、あれなんかみんな聞こえてる、あ、詩人、詩人の方がいいかな、詩人でいいかな。じゃあ1番だけ、私も1番だけしか歌えないのではい、あ、キスケキ上手だってよ、だって。じゃあキスケキでいきますなんか急に変わっちゃったじゃあ声方とキスケキでいけばいいですね。2ついきます。はい、詩人カラオケないんですよ、だからあのアカペラでどっちかでやりますかどっちかで、え、最初声方、あ、声方やってのキスケキ歌います。あ、声方っていうの詩人をはい、はい、詩人、詩人やってから、あれやります。いいですかね行きます行きますね。校庭の庭の木陰、ニルケの刺繍をめくり、唇が動いている、今君は胸の奥にどんな悩みを抱えて、そよ風に吹かれるのか、遠くから気づかれず、そっと守ってあげたい、眼差しは君を温かくするよ、太陽恋を語る詩人になれなくて、言葉を飾るより無口な僕でいる、恋を語る詩人になれなくて、ときめきはときめきのままのに咲く花であればいい。めっちゃ震えてビブラートが出たね、すごかったよねビブラート、やったビブラートいっぱい出たこれカラオケで歌ったら100点ビブラートはい、ありがとうございます。あー、皆さんなんかすごいパチパチありがとうございます。そんなの全然、ほんと優しい、ほんとね、ほんと優しいって、優しい優しい、もう私なんて下手なのに
もう本当にもう良きって、いや全然ですよ私なんて。あ、キスキキキスだーてー、キスだって左利き、左利き、左利き、足置き。じゃあ行きますね、キスキスキキ歌います。あキスだって左利き、多分耐える、頑張れます、頑張れますね。よいしょ、いきます。あ、今度はうまくいくといいけど。あ、私目を閉じて
ありがとうございました。なんかですね、見られてるからって思うと恥ずかしいから、ちょっと前ここら辺向いてて上ら辺向いてたら、なんかちょっと最後ら辺は落ち着きが戻せました。ありがとうございます。ブラボー、ありがとうございます。パチパチパチ、よかったね。本当ですか、ありがとうございます。あーあじっとみたい笑顔もよかった、ありがとうございます。ボイスレッスンしてるの？あのスクールとかは行ってないので、私もともと、そうそう、ママも一曲どうだってママ一曲歌えませんよ。マシュマロ効果食べてない、マシュマロってか、私マシュマロ食べてませんありがとうございます。ではね、次はちょっとちゃんとしたダンスを踊りますのですいませんね、緊張が伝わってきた、ごめんなさい、すいません。なんかどうしてもマイクを手に持つとやっぱりおーってなっちゃいますね。おーって。演歌さん、どれもありがとうございます。ありがとうございます。では。あ。あ、ダメだ。手がぬるぬるして開けれない。ちょっとお待ちくださいね。手がぬるぬるして開けれない。何塗ったの？いや何も塗ってないんですが、ちょっと手に汗かいたんですよ、そうだからこうやって。ってことでね、パイの実をいただきたいと思います。さあパイの実。パイいっぱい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 パイの実いっぱい。さっき、あ、これ、あ、実はこれさっき作りました。こんな感じです。では、パールの実じゃなくてパイの実を食べたいと思います。ミレーカフェオープン。はい、どうぞ。そう、レンジでチンしましたよ。はい、あん。いただきます。では。飲みじゃありませんよ。はい、あと一つ。ワイ飲みだって、ワイのワパイ飲みじゃなくてワイ飲み。あ、お母さんが笑いました。フラザ布団一枚。ではいただきます。お母さんツボ浅いですね、だって浅い浅い。伊藤祐介さん、こんにちは、こんにちは見てない方に、さっき見てなかった方に、ちょ特別に、私の1歳を間違えた生後8ヶ月の写真です。小葉亮さん、くまありがとうございます。トシさん、ハートありがとうございます。
クマありがとうございます。コバリオさん、カシャムチありがとうございます。クローバーもありがとうございます。はい、次のスライドショー、こちら。遅刻してきました。あ、大丈夫ですよ、テラちゃんさん、ありがとうございます。先月の写真が違います。小林さん、誰もありがとうございます。そして次、はい次、はい次と、もう一度、小林さん、トシさん、ハートありがとうございます。あー、この時はですね、髪がね少なかったのでね、三つ編みがね細かったんですよ。見て、細すぎます。この時は幼稚園年少です。次、これ昨日とったの違いますよ、幼稚園年少ですからって。これは幼稚園年中の頃、それ一番好きだって。これ一番好きなんだ、いいね。まあ、鳥顔もうね、サイビームカラーですから。これは真顔。はい、芸能活動してたの、子役とか。いや、何もしてないです、本当に何もしてないです。はい次、年中の2013年、マイケルさん、桃太郎のタワーセブン、ありがとうございました。ありがとうございますね、本当に。で次、これが年中の2013年12月です。ではこれは年長の頃です。2014年です。そしてこれが小学1年生の頃です。実はこれの写真の中に一つだけミレイじゃない写真があります。ないです。はい、ないですよ。ここだ。あった、あったあった。これ小1、小1、小1ありました。ミレイじゃない写真はあったぞ。これはですね、 お母さんに作ってもらったんですよ。お弁当の中でお弁当を作ってもらったんですよ。で1年生ぐらいにお弁当作ってもらって、この時にね、スイートポテト、いちごあります。あとこのキャラ弁。え、右はミレイちゃんじゃないの。ちょっとちょっとどうもおかしいぞ。あ、足がしびれた、痛い、もうダメだ、踊れない、踊れないよ、痛い、痛い、足がしびれすぎて、もうダメだ、足、ちょっと足伸ばしていいですか。ごめんなさいね、ちょっと足を、あ、痛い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 、あ、ダメだ、もう動かないよ。あ、そうですね、そうそうそう。じゃあ今日も投票で5つ、痛い、痛い、痛い、今度次からの置き時が増えますのでお楽しみに。ってことでね、次から置き時が増えますので、いや、でもここに19って書いちゃった。でもここ置き時予定です。そう、置き時ね、今度やりますね、置き時は。置き時、またの次の配信でできるかな。次の配信、明日はちょっと配信がね、そもそも配信ができないけれど、あ、まだわかんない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 けどね。だからちょっとね、次の配信で絶対踊ります、置き時は。なので皆さんお願いしますね。ではいきます、投票で。1番、そういうとこあるよね。2番パレオエメラルド、3番放課後です、4番フラストレーション、5番無意識の色、6番スタンドバイユー、7番スキスキスキップ、8番キャンディー、9番アイステラブル、 10番意外にマンゴー、11番12月のカンガルー、12番君のカップリングイズ、13番チキンナイン、14番前のめり、15番エスケープ、16番1994の雷鳴、17番チョコの奴隷、18番未来とは、19番見てね、こっちはわかるかな、もう番号覚えたわ。だってすごっ、
覚えた人、暗記した人がいるってすごい。ちょっと待って、投票のボタンが押せない。ちょっと投票のボタンがこう。じゃあ上位5つで、ということでやります。ちょっとお待ちくださいね。あ、そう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 、5曲まで選んでくださいね。5曲選んでください。どうぞ。5曲、1曲じゃないですよ、5曲で、その中から上位 5曲を踊りたいと思います。あ、ダメだ、混ざっちゃうよ。1番そういうとこあるよね、2番パレオエメラルド、3番放課後レース、4番フラストレーション、5番無意識の色、6番スタンドバイユー、7番好き好きスキップ、8番キャンディー、9番アイシュラブ、10番意外にマンゴー、11番12月のカンガルー、12番君のカップリングイズ、13番チキンライン、14番前のめり、15番エスケープ、16番ナインティナインティフォーの雷鳴、17番チョコの奴隷、18番未来とは。入れました、ありがとうございますね。で残りあと10、9、8、7、まだ早いと投げすぎちゃうことあるよね。投票できた。じゃああと10 9 8 7 6 5 4 3 2 1、バカンカンカン、終了です。あ、間違えた、あ、間違えた、投票集できた。はい、決まりました。1位は前のめり、2位が未来とは、3番が、エスケープ、あれさすが新曲強、10番意外、あ、4番意外に番号だ、すごい、17番だからチョコの OK です。わかりました。前のめり、未来とは、エスケープ、意外に番号、これはなんだっけ、あ、そう、チョコの奴隷だ、チョコの奴隷です、ですですです。未来とは違いますよ、1秒後とても、では見るのみりで毎日ピエン泣いてるのかいな。では、あ、足が痛たたたた、痛い、痛たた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 、いや、ちょっとお待ちくださいね。
でキャッチフレーズしたいと思います。あ、ですね、このねお洋服ですね、硬くてなんかちょっとちっちゃいんですよ。これちょっとサイズがちっちゃくてですね、すっごい肩が上がらないんですよ。めちゃくちゃ痛いんですよごめんなさいね、だからちょっと肩が上がってなかったかもしれない。痛いんですよ、本当に痛いこれではいきますね。はい、あなたと私をつなぐ愛のナンバーは301でミレイキャン。 SKE48 磁気研究生、サイリウムカラーは紫、ピンク、水色、小学6年生、11歳の林美玲です。ありがとうございます。ではでは早速次の曲に行きたいと思います。多分次の曲は大丈夫でしょ、これじゃないからください。
いよ。そろね、お時間なので、ありがとうございます。2万人超えてる、ありがとうございます。ありがとうございます、皆さん本当にありがとうございます。ちょっとお待ちくださいね。
ちょっと待ってくださいね。ありがとうございます。今日はねピノの29番さん呼ぶのでね、はあ、では、うん、疲れた。15分待ちましょう。ありがとうございます。感動しかない。ミレノメル最高でした。ありがとうございます。トシさん音符ありがとうございます。他にもギフトがたくさんくれた方ありがとうございます。コバコバさんバラありがとうございます。大丈夫大丈夫です。ありがとうございます。今日は28番。あれ あれどっちだったっけ、どっちだったっけ、どっちだったっけ。アートさんお疲れ、ありがとうございます。ピノの箱29番、この間29やった。あ、本当だ。エックさんハートありがとうございます。ピノ見ましょう。28だった気がする。28か、28だった。ちょっとお待ちくださいね、確認します。2万人ありがとうございます。ん、はい、28でした。ごめんなさい、28でした。28です。ありがとうございます。皆さんちゃんと記憶力が良すぎますよ。ありがとうございます。ありがとうございます。ただいま、こんにちは、ミレイちゃん。まもるさんこんにちは。もうダンス終わっちゃいましたよ今日。でもね、またやりますので、ぜひ見てね、その時はぜひ見てください。こいのぼり、あ、こいのぼりどこ行ったせいか。あー、ふわりんにつぶれ、つぶさ、つぶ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 れて、ふわりんが、ふわりん、ふわりんにつぶれていた、つぶされていたが、はぁはぁはぁ。じゃあねー、アンコールはアンコール今日ないね。もうないかな、今日は。ダンスはちょっと無理かな。ダンスは難しい、時間がないからね、あんまり。あ、歌？歌なら時間はあるけど。あ、歌？なるほど。でもね、踊った方が歌えるような気もしないでもないでもない。どうしようかな。歌えるだって、歌える目指し大丈夫、無理しないで。スケープは激しいからバランが飛んじゃった。ありがとうございますね。トシさん音符ありがとうございます。エンドレスオーケーだっけ。カレハのステーション、カレハのステーション、もう一曲だけ歌えるだって。どうする。あ、無理は別にしないんですけど、全然元気なんですけど、あと 100% 体力あるんですけど、いや歌うか歌わないかでもやってます。どうする。踊るのちょっともう無理、腰、あの、ね、足がちょっと痛い。踊り2でいい。朝から今日あの起き時やってたら、この足をね回すところが痛かったんですよ、結構ね。だからね、足はもうほぼやばいですね。しゃあない、スピードやろう。スピードはダメですよ。よいしょよいしょ。では何がいいかな。無理しないでね。ありがとうございます。大丈夫ですよ。天佑さんファイト、ありがとうございます。故障には注意、そうですね、故障注意注意。ダンス、そうそう、ダンス無理しない方がいいかも。うんって言ってた。よいしょ。じゃあもう一曲歌います。あと一曲歌います。何がいいかな。あ、そうだ、何がいいかだよ、カラオケ。あー、うん、フィンランド、ウィンラン、フィンランドミラクルね、フィンランドミラクル。どうしよう、何がいいかな。皆さんは何がいいかな。ミレノメリア、はあ、なるほどな、サドクラの木になろう。うん、オキドキあれ歌うもんじゃないですよ、踊るもんですね、どちらかというと。フィンランド人気ですね、フィンランド人気なんだけど、私この前だってめっちゃ音痴だったので、フィンランドはちょっとやめてくれてください。
お母さんにオンチって言われたので、フィンランドだけは、フィンランドだけはやめてください、どうしてもやめてください。本当にね無理ですので、はい。フィンランド、フィンランド、フィンランドですね、あれはですね、での歌詞はわかるんですけどちょっとやばいのでね、放課後レース、放課後レースか、あれ難しいですよ。ウィンブルドン、あウィンブルドン、テニスラケットは脇に抱えてる、やけた頭きっと大量の太陽の贈り物ね。放課後でも歌おうかな、じゃあ、あキャンディーもあるか、まあ、でも放課後に、あいや、じゃあ放課後、あごめんなさい、放課後どうしようかな、マネージャーさよなら、あれむず、うあれあれやってて、あキャンディー、キャンディーいいですよね、キャンディーもね、どうしようかな、放課後、放課後はいいかな、放課後、あじゃあキャンディーと放課後にしましょう、キャンディーと放課後で、え歌えるかな放課後、ちょっと心配です、とりあえずキャンディー先に歌いますね、キャンディーはあれ1番だけです、であと放課後も歌えたら、あ待って絶対これオンリー大きいやつ、大きいやつだ、やばいやばいやばい、あこれぐらいでいいですかね、これぐらいで、ああ大丈夫ですかこれぐらいで、あ大丈夫ですか、今ので良かったですか、それぐらいで良かったですか、はい OK です、じゃあ行きますね、では行きます、ちょっとお待ちください、いい感じかも。バクバさん、ハデヤックありがとうございます。とさん、おっぱありがとうございます。では、いきますね。あ、机のとこにあると思う。キャンディーひとさ、口に入れた。下のその上で転がすのよ、甘くてちょっと酸っぱい、元気ララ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  Everybody get everybody suck ララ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 、50cc バイクでちょっとその辺まで、土曜日の昼下がり日差しがうなな、 I want the music お気に入りのカエラ、嫌なことなんか全部忘れちゃえるからね、キャンディーひとつほらほっぺの中、幸せになれる呪文みたい、 Everybody get everybody suck、 どこへ行こうか、女の子は楽天的、人生はきっとなんとかなると、いつもここの舐めてる、はい、キャンディーはですね 2番が歌えないので、ということでキャンディーあげます、どうぞ。どうぞどうぞ、キャンディーあげます、あでも緊張しなくて歌えたかも、ちょっといい感じです、じゃあ放課後レース歌えます、はいどうぞキャンディー、キャンディーも歌います、あキャンディー間違えた、放課後レースですね、放課後レースどれだったっけ、あった、あ放課後レース歌えるかすごい心配、貨物列車が通り過ぎてく、ガタンゴトンという音がさ、難しいなやっぱり、歌えるかな、まあいきますね、はいではいきます、うんうん、
貨物列車が通り過ぎてく、ガタンゴトンという音がさ、教室の窓ガラス揺らしたらもうすぐあと1分でチャイムが鳴り、僕らは自由になれるんだ、もう下校ボタンさっさと出て行こう。真っ青な空、夏の匂い、校庭を走り抜け、駐輪場を止めてた自転車こぐんだ。君より先に着きたい待ち合わせ場所のあの丘へ、今まで僕が負けてるし、どっちが好きか今日こそ、今日こそ意地を見せてやる、そう思ってきたんだ。二人の放課後です。これ踊ったことしかないんですよ。急登梅の坂を登って、小さな教会を曲がればさ、目前だひまわりが揺れている斜面、椅子とウォッチをちらりと見て、日差しに祝福されようか、もうウィニングラン打ちの気にしながら、恋はいつだって勝負なんだ、女子には負けられない、弾む息も汗だって無気の赤さ、君より先に着きたい、いつからか無気になっていた、記録をつけ始めたよね、どっちが早く来るかって、愛しさを試すロイヤルティ、ずっと負け越してきた屈辱放課後です。君より先に着きたい待ち合わせ場所のあの丘へ、今まで僕が負けてるし、どっちが先か今日こそ、今日こそ意地を見せてやる、そう思ってきたんだ、二人の放課後です。君より先に着いたよ、自転車を僕は押しながら、目指したゴールのベンチへ、ところが君がいたんだ、笑顔で僕に投げキス、私の方が好きよ、余裕の恋人です。歌ったことないんです、これごめんなさいね。でしたね、放課後でしたっけ、おへたくそでございましたね。はい、ごめんなさい、キャンディーは普通でしたが、ちょっとね、はい。まあでも初めてなので、これ初めて歌ったんですよ、人前で、てか人前でとかカラオケでも歌ったことないから初めて歌いました。はい、ありがとうございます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 。ミレイミレイありがとうございます。今橋さん尊いありがとうございます。キラン、ではね、そろそろランキング、うん、どうしよう、はい、はい、ということで、はい、ということでランキング読みたいと思います。アンコールだって、アンコールアンコール来た。ダンサー脱いだよ、ダンサー脱いだよ、普通に。あ、としさん音符ありがとうございます。ではランキング読みますね。じゃあ今日は28番の方も読みますね。じゃあ先28番の方読みます。28番の方、
ポンソクさんおめでとうございます。イエイ、おめでとうございます。よし、今日のラッキーピーポーでございます。ラッキーピーポーでございます。では13位、天佑さんおめでとうございます。イエイ、おめでとうございます。12位トシさんおめでとうございます。イエイ、おめでとうございます。11位コバコバさんおめでとうございます。イエイ。10位キューピーフォーさんおめでとうございます。イエイ。9位ハリーさんおめでとうございます。イエイ、ありがとうございます。8位ファントムさん見れ惜しい、ありがとうございます。イエイ。7位ガンバレットさんおめでとうございます。イエイ。6位ショーボーさんおめでとうございます。イエイ。5位アータンさんおめでとうございます。イエイ。4位ジャンマスターさんおめでとうございます。イエイ。3位ヨッシーさんおめでとうございます。イエイ。すごいなんか息ぴったり、親子揃って息ぴったり。はい、2位イルさんおめでとうございます。イエイ。そして今日のてかちゃんフワーリンが、あ、これだろ。今日の1位はデレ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 マイケルさんおめでとうございます。イエイ。今日もタワーありがとうございます。おめでとうございます。ぺこりぺこり年少3姉妹頭を下げております。ということでありがとうございました。ありがとうございました。今日も見ていただきありがとうございました。次のね配信はねいつになるかまだわからないんですけど、配信予定も入れとくのでね、ぜひ見に来てください。明日できるかな、まだよくわからないですけど、お気どきもね、次の配信でやりますからね、よろしくお願いします。アナンちゃんいるかと、あ、アナちゃんいるの、アナちゃんキョン、あ、てアナちゃんいるの、あ、え、いないで、いたら返事ね、アナンちゃん。次役の用意しておきます、お願いします。いや別にどっちもいいんですけどね。あ、いないよ、あ、よかったよかったよかった、危なかった、聞かれるところだったわ。アナンちゃんが目が回りようって言ってるところが聞こえるところだった。あー、やれやれ。ではありがとうございました。あ、あさって、皆さん明日あさって何かお楽しみがあるかもしれませんね。じゃあまたねー。アナンちゃん言っとくよ、アナンちゃん言っとくね、お願い、一生のお願いです、一生のお願い。あ、じゃあ行きます、そっちルーム行きますから、ルーム行っちゃいますよ。ルーム行きますよ。ルーム行きますよ。じゃあな、明日明後日お楽しみがあるかもしれないので、ではまた会いましょう。ん、あ、じゃあねー、じゃあね、バイバイ。なんか楽しみがあるかもしれないよ、キラン。明日は子供の日楽しもう。え、あの子供の日が楽しみなことじゃないですよ、ちゃんとね、すごいいいことがありますよ。わかんないけど。じゃあねー、バイバーイ。あ、最後スクショ、ありがとうございます。じゃあバイバーイ、ありがとうございました、ありがとうございました。じゃあね、おやすみでー、早いけどおやすみでー、またメール送ります。じゃあねー。